正々堂々戦い、この乱世に決着をつける。お前も共にやってくれるな。分かっている。この孫文代、乱世終わるその時までお前の牙となろう。この乱世こそ我が最地を示す好機。さあ行くとしよう。私は必ずや乱世を全て見せる。そのためには君の力が必要だ。承知した。我が真偽にかけてあなたを支えましょう。風紀は望まぬが、乱を収めるため俺も立たねばならんか。世の乱れを正すことこそ武門の務め。お前にも力を振るってもらうぞ。もちろんです。この周黄金、あなたの刃としてお使いください。立派なものだな。この太子、いずれあのように身を立ててみせる。我こそは太子信義。これより乱世に打って出る。この年で義兄弟ができるとは、世の中何が起こるかわからんの。この地より我ら義兄弟の戦いが始まる。さあ一丁やるか。出会った時から絆を感じていた。こうして義兄弟になれるとは感無量だ。命尽きるまで共に戦い抜くこと、この地に誓おうぞ。
地半ばで倒れるとはな。我が志はお前が継いでくれ。もうよい、無理をするな。やれるだけのことはやったわ。これでよい。大丈夫だ、しっかりしろ。争いのないよう気づかなければ。おお、生まれたか。いつか共にかける日が楽しみだ。ありがとうございます。どうしよう、いつもは意識してなかったのに急に。感謝する。この恩義いつか返さねば。しかし猛虎にひるみもせぬとは大したものよ。よくここまで鍛え上げてくれた。俺が存分に戦えるのもお前たちのおかげだ。身に余るお言葉、今後一層精進いたします。実はその、参ったな。これはどんな強敵に挑むより度胸がいるな。つまり、お前を妻に迎えたい。この太子主義と添い遂げてはくれんか。
本当に俺でいいのだな。今さら矢と言われても手放す気はないがな。今日から私はあなたの妻精一杯お支えしますね。幸せで良いのでしょうか。泣いてしまいそうです。愛する妻よ、我が真偽にかけてお前の笑顔を守り抜くと誓おう。俺は皇帝になったのか。信じられんが、進むしかあるまい。みな満ち足りた顔をしているな。うん、何よりだ。おお、これは贅沢な。今日は楽しんでくれ。遠慮は無用だ。
俺が恩をあだで返す政策をしようとは。一寸先は分からんものよ。観念せい。その部を生かせるのは我が軍だけよ。敗残の恥をさらしたこの俺に生きろというのか。お前ほどの腕があればもっといい働きができよう。この老骨を生かそうとは奇特な奴がいたものよ。また兄上と戦えると思うと闘志が湧いてくる。いざ戦場へ。わしらで戦場をかき回してくれようぞ、やらいでか。兄者との共闘は骨が折れるわ。年を忘れつい熱くなってしまうからな。お前がいれば負ける気がしない。いっちょやるか。